私みたいな人が、エヴァンゲリオンってハマるのかなって思うこの頃です。イエカンラジオ始まるよ。イエーイ。いやー、どうやろう。うちはハマったっていうか、映画を見に行ったよ。そうだよね。なんなら泣いたからね。結構やっぱりさ、見てる人からすると最高傑作みたいな感じの名がよかっ高た。い作品じゃないですかね。よかっただいよ、あれは。ぶ。そう、うちがね、やっぱね、結構ああいうのってさ、前回とかもっと前とかのストーリーを見ていかないと流れがわからない。まず最初に「あのキャラクター誰よ」みたいな感じの話題になったりとか、なるほどね。まあね、ちょっと別のね、これ話題になっちゃいますけど、以前ですね、私、何の学習もしない状態で「スター・ウォーズ」を見に行ったんですよ。全部見た結果、私が最初に発した一言が、結局あの人って味方敵どっちだったのっていう。あるあるや。それを言っなたっていう伝説があるんですよね、私。見に行かなく、あの、その前の作品とかをそのオンデマンドだったりとか、そういったのでチェックしなかったがゆえに、そういう出来事が起きたんですけど、新エヴァはあれは盛り上がるのかなっていう、その最初に言えば、見てない、何も見てない、もうとりあえずもううちが知識入ってるのって、そのなんかなんて言えばいいの なんて言えばいいの、なんかその主人公がいる世界のところに、なんか敵か侵略っていう言い方の方が正しいのかどうなのか分かんないけど、なんかしに来て、まあなんかその主人公がエヴァを動かすことを任されるみたいなのしか知らないんですよ、私。なるほどね。赤一いスーツみたいな感じで、モビルスーツみたいな、なんて言うの、来た子フとライかスがーツ。どういう感じなのか分かんないし、銀色の髪の子が何なのっていうとこもあるんですよ。色の髪の子？銀色の、なんかあのさ、ああ、レイちゃんね。シード髪色が、あれはね、新映画、映画のやつ、今4作あるや、今やってる映画も含めから。なんか「ジョ」とか「キュー」とかなんか、あれをね、ちらっと見たらで見てから、あれ見てから映画見に行くとなんとなくわかるよ。じゃああれ金曜ロードショーやってたのがあれがきっかけみたいな、あれを見れば、なんならあれやからな。なんやこれは、アマプラか。アマプラでそのやってた映画見れるし、その後映画館行って見てくるといい。なるほど。うそちれはやっもぱり見たち方ゃがんいい。と分かってない状態で、ジョー見て、その後ハ見て、その後キュー見て、ハマって、で、映画見に行ったわけやから。そうか、じゃあ別に映画じゃない時の時代のやつは見てなくても、なくても、映画見れ大体ばわかる。大体話的にはつながるんだ。わかる。なんならうち今漫画買おうかちょっと悩んでるからね。それは結構なマリオだね、それは確かに。まあ確かになんかそのなんかそのさなんかストーリー的にその勝手なイメージで、なんかそのひなんていう、うち映画のその結末顛末の中で悲劇系で終わるやつが極端にダメになって、なんかその例えばで言うと、まあ掛け狂いの映画のやつとかあるじゃないですか。あれは結局ストーリー的にはさまざまないろんなストーリーあるわけだけど、最終的には主人公側の方がギャンブルとかそういったのに勝って、その今までバカにしてきた人たちというか、下に見てきた人たちを返すことによって、その展開が私一番好きなんですよ。最終的に正義が、ね、悪を懲らしめるみたいな感じで、やっぱり展開がやっぱ一番良くて、その先やっぱり楽しんで見られるんだけど、新エヴァがなんかエヴァンゲリオンが基本的にそういったなんかハッピーで終わん
だからどの作品もなんか そういうとこの不安みたいな。はいはいはい、なるほどね。なんかモヤモヤした状態で言うと、これ言っていいかな、見てない人多いかもしれない。なんかその過去作とかでもいい。なんかさすがにジョとかそっちの中でそのハとかとかの、まあ最新作じゃなくて全然いいんだけど、それはなんかそういったのとか、まあでも続いてるから一応、うん、形がハッピーエンドで終わるのかな、まあ、でも勤労で上波9やってるからそこまでは喋っていいよな。そこまでは多分いいんじゃないかな。まああとそこまでこのここのディスナーさんがそこまですごい100回以上再生されるかって言われると話別に、まあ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 、まあ、そうやねんけど、まあ確かにね、それ大事だね、ネタバレ現金は確かに、うん、結構その、うん、やってた中そのね金曜ロードショーとかであったやつだと、うん、結構ハッピーで終わる傾向の方が強いの。映画のはいはいはいの CM って言ってる通りあ、うん、CM は確かに見るんだよね。そう、なるほどね。なんか CM でさ、うん、さよならすべてのエヴァンゲリオンっていうやんか。言うね。その通り。そのあの言うね。あ、でも逆になんか見てってその見て見に行って、うん、全然なんか悲しい、なんていうのそのなんか感動するけど、なんか妙になんかうわなんかこの先にうわっていう感じにはならない。ならない。その気持ちはないんだね。あ、じゃあそれだったらそういうのはない。じゃいいかもしれない。じゃあそこら辺がね、なんかでも一応はさ、うん、ああいう作品が嫌いっていう理由にはなんかねあんまり結びつかなくて、そこまで。うんうん。なぜかっていうと、あのうち、まあこれもちょっと別作品になっちゃうんだけど、うん。ハローワールドって作品もう私はもう1年もう2年前からもうずっと押してるわけじゃん、もう、うん、ずっと押してまして、あの、はい、それは結構そのメカとかそういったなんかそういったのの要素も強いし、その SF 世界とかそういった要素が強いから、うん、はいはいはい、でもあの作品はもうすごい好きなのよ。なるほどね。だからそうするとそのジャンル自体は嫌いとは言えないじゃん。はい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 。だから多分わかるよ。あれやな、うちがあれやねんな、うん、あのもう初版発行が2004年でデジタル発行が2012年でアニメもやったの2012年ぐらいで、それやのに未だに推してるリボーンと同じぐらいの気持ちやすっげえ古い。あのうちのそれなんだけど、あの課金度すごいからね、うちあのそのハローワードに対しての課金度すごいから本当。あのアーメン、だってなんだっけ、あの今ちょっと開けるって、うん、多分開けるんだけどさ、うん、映画リストのところにあるんだけど、うん、映画の回数を見た回数、うんうん、が、1年間 その上映の回数の中で4回見に行ってんだよ、うん、でうちそのうち1回はあの六本木でうち見に行ってるから2019年六本木で見に行ってます。それで4回見てるでしょ、まあ、それでも結構な、うん、映画でいうと結構な額じゃん。確かに。であとDVD ブルーレイは、コンピートパックの方買いました。おで、その後に、公式ビジュアルガイド買いました。ね、あれか、うちは、映画で言う、うち、DVD ブルーレイの DVD ボックスは、うん、あるっちゃあるんやけど、実家で見れてないんよ。うん、ただ、映画は14回行った。14回行って、ウルレアの DVD ボックスは3つ買おうと思ったけど、予算、その時高校生やったから予算の問題で1個しか買わんかって、あのこれ分捨てやねんけどな、うん、買わんくて、家か実家帰ると毎日見てたかな。あ、だから何回見たかは分かれへん。ただ映画はほんまに14回行入院してる最中で妹にお願いして行かせたのも入れると18、20いくか行かないかぐらい。すごいな。うちなんかスケジュール頑張って撮っても4回しか行けなかったよ。ね、高校卒業し
した、あれ高校卒業した時だっけな。確かね、高2だったはず、あれは。うん、高3やったっけ、高2か高3のどっちかで、うちが検査入院して1週間行かれへんかった時は、何回かを妹たちに行かせて、うん、だから、何回、いつかは覚えてないけど、結構、あれ、冬休みとかやった気がしなくもない。あー。休みか。いつやったっけあれ。ちょっと待って今調べるわ。てか思い出した、そういえば、うん、うちハードワードもう一個あったわ。サンドトラック買ったよ、うち。あら。そういえば。じゃその分あるわ。その分プラスして1万いくら2万ぐらいいってるかもしれないんだ、それだけで。あでもあとは何やろうな。リボンは舞台化あったんやけど、うん、合わへんくて、うん、単行本現物としてあって、ネットでもあって、あとアニメもアニメで合わへんくて、アニメも買ってない、うん、小説やろ、小説が5巻あって、小説と、うん、あとまた新しくなんかなんていうの、うん、なんか 表紙が新しくなったリボンと、今カラー版が出てるんやけど、カラー版ムクロまで、ムクロ編っていう、黒曜編っていうところ、まあ、知ってる人は知ってるんやけど、うん、多分知ってる人は知ってるんだね、これはよ、リボンって42巻あんのよ。ほう。42巻あるうちの、うん、8プラス10、何巻やこれ。待ってな、ちょっと調べろ。15巻か、うん、今15巻まであのカラーとして出てるから、カラーも日常編と黒曜編バリ買って、で黒曜編なんならバリア編も入ってるから、次出てくるのが白蘭編、その後、継承式編、その後に虹の代理戦で終わるかな、うん、それを今待ってるところかな。あとはなんかマリカみたいなやつえ、マリカみたいな、なんかボンゴリ GP 来るっていう漫画があって、ああそうだ、マリカみたいなやつそう、マリカみたいなやつ、あのなんちったらあの車に乗ってなんか、え別にそれ別に、あれなんだか、あのコーラとか投げないでしょ別に、うん、そういうわけではないただこれはちょこちょこ面白かったかな。あとは何があるやろ、なんかいっぱいあるからよくわからへんやん。そっか、でね、あれね、もう少しちょっと本編の方にちょっと戻るんだけど、うん、嘘やら、戻んない、うちが多分あと3時間ぐらいは余裕でリボンのことは語れるから戻らないとちょっといけないですけど、うんうん、でもね、そのね、エヴァンゲリオンちょっと話戻しますけど、うん、でもね、シーエヴァの方を、うん、曲は聴いてんのよ。はいはいはい、あの宇多田ヒカルさんのワンラストキスだったりとか、はいはい、まあ、あともう一曲あったのがビューティフォーなんとかみたいなやつも、もしかしたら劇中に流れてるのかもしれない、ちょっとそこは分かんないですけど、うん、それはねすっごいなんかピカイチで好きなのよ。おうほうほうほう、あの最近毎日聴くぐらいのレベルではい、はい、曲は好きだから、もしかしたら 曲関連でもしかしたらいける日が来るかもしれない、新エヴァにそう、ね、きっと新エヴァ行ったらレビューしたいと思います。行ってきて。それによってね、あの、それによってあのね、やっぱ見たことなかったなみたいなね、ちょっと判断してもらうと。うん、ではマジで。とりあえず3回。雨宿りが言ってんだったら大丈夫だろみたいな。判断基準が。あいつが見に行ってんならね、余裕でしょみたいな感じに思っていただければ、うん、幸いなんですけど。うん。そうそうそう。それでね、あの、そう最近ね、うん、うちのね映画ディストもちょっとずつ見たいのが増えてきまして、はいはいはい、もう先ほど話題に出し、待って、その前に4月に、はい、ついにコナン上映ですよ。あーほんまに、ね、色の弾丸行きたかったんやけどさ、近くにない、そうこっから近く2時間近くにないのか、そっか、こっからやと2時間きついだ、それはもう最悪さ、うん、もうさ、その
ちょっと余裕めにさ休み取れる時に取ってさ、うん、あもう来月あったらもう、うん、こっち側に来た時にさついでに見に行けばもうそうするあのなあったら、うん、あれやね実家来月一応成人式だから実家であっちで見ようとお母さんと一緒に見に行く約束してるああもうなんかそれで見に行ったらもうなんか近くね、うん、あったらななかったら行かれへんねそうね今ちょっとあんまりちょっとよろしくない状況だからねあっちは特にまた特によろしくないまた増えちゃってそうそうそう、うん、もうね私事前予習もちゃんと済ませてきましたからヒードの不在証明見に行きましたからギリギリにギリギリ本当に多分2週間ぐらい前だと思うけど見に行ったの、うんうん、ギリギリに行きましたんで、ね、赤いファミリーだから本当にね知らないやつばっかだっただからなんか非常に盛り上がったなんかなるほどおーみたいなすげえすげえみたいな、ね、なるほどねそうそうそうとかですねあと、うん、で先ほど話題にも出しました家計狂い上映しますよ、はい、絶対絶命ロシアンルーレット今ね掛け狂いそうだったかな、うん、読み方合ってるのかな多分そうで合ってるそうで合ってるのかな、うん、それは母のねアマゾンプライムそうアマゾンプライム向こう入ってるからこっちは入ってないんですけど、うんうん、入ってるからそっちでね見てきました、うん、ここまでの回は全部なるほどね、面白すぎてあれでもなんか最近なんだかそのさ見てきたタイトルが全部さ、うん、なんかさ柔らかい感じのタイトルだったからさその、はいはいはい、映画とかそういったドラマアニメだったりとかそういったのがさ、うん、だからなんか掛け狂いでも心痛くなってきてなんか無理だなって無理だなと思ってきてきつかったなうんうんうんだからこれ、ね、映画はねちょっと注目ですよここからだいぶここはね、でね注目という感じでございまして、もうね、映画デビューはゲスト来た時とかに毎回していきたいと思いますので、今後は。はい、よろしくお願いします。映画大好きマンなんで。なるほどね。じゃあね、ちょっと、この辺りでちょっと、やっていこうかなと思うんですけど。うん、はい。はい。題して夜間心理テストイエーイ言い方変えてみましたということね、はい、夜間心理テストでございます本日2回目でございますね2回目やな今日は、はい、本放送では多分2週間空いてると思うんですけど、うん、ちなみにこれちなみに前回はね前回のやつは2週間後に投稿されておりますのでこの収録日からねなるほどね、そんな感じでございます。で今回はですね先ほどはまあ、うん、言うて結構生ぬるいやつだったと思うんですよ。はいはい。まあ短い文章だったしすごいハッピーな感じでまあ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 って感じで終わったと思うんですけど今回ははい裏の性格診断いいやマジかということでございます。なのでちょっとやばいやつかもしれないですよこれは。やばいやつだね、はいってことですね。本日ですね。私の、うん夕食はマグロ丼のお店でね買いに行ったわけなんですけど、なんでマグロ丼をね、はい、今日食べたわけなんですけど、うん今回ですね寿司ネタによって分かる心理テストでございます。はい、わざとやりました。今日それだったんで、うん、ということでね、はい、推しの中で何のネタが一番好きですか、うん、実は寿司ネタを選ぶだけで性格が分かる性格診断があるんです。ぜひチェックしてみてくださいということで、うん、あなたが好きな寿司ネタは何ということで選択肢が4つございます。はいはいはい。 A マグロ、 B ウニ、 C イクラ、 Dカッパ巻き。あ、この4つでございます。あら、うちの好きなやつがないぞ。
うちの好きなサーモンがないぞ。でもな、サーモン以外ってなるとな、もう決まってんの。うちなんか、うち多分一番好きなのホッキ貝とかだな。やっぱ好きなやつないやつ。一番好きなやつだね。でもあれだあれだ、うん、私は選びました。うん、うちも選んだ。じゃあ ABCD で、まあ、A がないんだっけ。待って、もう寿司ネタの名前でいいわ。寿司ネタで、寿司ネタでいいよね。マグロ、ウニ、イクラ、カッパ巻きの中でいずれかを選んでください、うん、はいよ。じゃあ行きます。せーので、はい、でマグロ。お、ここは分かりましたね。マグロとイクラと。私はですね、私はイクラ。ウニはね、まあまあいけるんですけど、まあカッパ巻きもあんまいけるのかな、うん、でもイクラはダメなんで。あ、うちのおかんと一緒や。はい、なんで強制的にマグロですね。反強制的に。反強制的にね。ということで、じゃあこれはですね、うーん、とりあえず言ってないやつからいこうか。そうですね、とりあえずこの寿司ネタによって何聞かれてるかというと、うん、あなたが受け入れやすい性質が分かるそうです、うん、どういう今度答えが出てくるのか。じゃあとりあえず AC 以外のやつを言いましょう、うん、B から順番にいっていきます。はい。 B、 ウニを選んだあなたはゴージャスな生活に憧れる高級志向な性格、努力をしまず勉強や仕事でも自分のベストを尽くすタイプでもあります。その代わり少々無理をしてしまうことも、頑張りすぎず肩の力を抜くことも大切ですよ、うん、ということで、ゴージャスな生活に憧れてるのがウニアの方ということですね。なるほど、なるほどね。じゃあ続いて D、 カッパ巻き、うん、選んだあなたは本心を心の内に秘める秘密主義の方、うん、自分の意思を持ち自分自身を大切にできる性格の持ち主でしょう。ただ意見が合わない人からは距離を置いてしまいます。人の意見にも耳を傾けてあげると新たな自分に気づくことができそうです、ということで秘密主義がカッパ巻きということでございますね、うんうん、じゃあここからは順番にいってみましょうか。 AC それぞれ順番にいっていきましょう。じゃあどっちから、あ、いや僕先じゃない。あ、オッケー。 A のマグロ選んだあなたは何かに挑戦するよりも安全な道を歩んでいきたいタイプ。これは当たってるかもしれないな、うち。はぁはぁ、ドキドキすることよりも確実に安全だと分かっている方を選ぶ性格といえます。勇気のいることですが、思い切って今までしたことのない挑戦をしてみたいかがでしょうか。経験したことない新たな一面に出会うかもしれません。おい、なんかリアルは多分ね、こっち合ってるんだよな。リアルはね。あのネット世界ではハラハラドキドキなことしかしてないですけど。ね、基本的にこのラジオ、うん、うんうんうん、ドキドキなことしかしない。なるほどね。もういつもね、本当にハラハラドキドキな新コーナーとか、もうそういったのしかしてないですから、ね、大変ですけど、うん、何か挑戦より安全な道選ぶのがマグロと、じゃあ最後残ったしのちゃん C、はい、いくら選んだあなたは愛情をたくさん持った博愛主義。ちょっと待って、博愛？うん。人を大切にする分、多くの人から愛情を注がれていることでしょう。周りの人に愛を与えるのも大切ですが、自分にも愛を持つとより魅力的になりますよ。博愛主義。他人は愛するけど、他人は愛するっていうか、なんて言ったら、いや、二次元は愛してるよ。二次元はみんな好きだよ。あ、でもだってね。うん、ね、だってね、だってね、このラジオだって愛されてないとやってないでしょ。うん。それは確かにできる。それはリアルの方もあり得るのかも。半々やと思うで。職場の人間全員綺麗って思ってるからな。
それはね、あのね、ツイート内容からだいぶ理解できる。うん、あのもううちもあのね、いつもあの転職しなっていう一言を押し殺して、うちいつも。それがね、転職したいけど今住んでる部屋が6畳だっけ、ん7畳、8畳忘れてたけど、8畳か12畳、8畳か 6畳か8畳との部屋と12畳の2部屋の部屋があるんや。広いね。広いからさ、確かに広いね、もうそこのやつって。あ、言っちゃった、あとでピーを出しといて。うわー、めんどくせえ。ごめんごめん、作業増やすな。ここでいいやってなって、ちょっとちゃんとメモの、うん、26分ぐらいね、26分ぐらいのところちょっとメモして、そうそうそう、ピヨン出しといて。俺はダメだ、全部聞いといて。今マジで言っちゃった、もうほんまにここが最高すぎて言っちゃったよ。だからピヨン出しといて。いや、ちょっともう何なら、もうあの音声の部分だけ今日編集するわ。この話数だけ、うん、やっとこう、ここでいい、ここでいいや。でも広いね、そこのうちって。うん、めっちゃ広い。だってここだって別に、だって7畳の一部屋ですよ、うん、ここだって、まあ、逆に狭い分そこまでね移動しなくていいから、作業的に楽っちゃ楽っていうのはあるけど、うん、うん、いやマジで広いよ、確かに超楽。しかも職場から徒歩3分。でもさ、言い換えるとさ、うん、地獄の場所から3分ってことでしょ。そう。でも前の店舗より全然温厚な人多いから、超楽。ああ、そうかそうか、あのクソか。でもでもクソなんだね。でもクソや。でもなんだね。でもクソや。それはもうあのね、あの転職っていう選択肢がもしもできなかったら、あのこっちをね増やしますんで、うん、お願いします。カウンセリングみたいになってきてる。だんだんこのラジオがカウンセリングみたいな感じになってきて、もうカウンセリングに名前変えたら。このラジオでも今の部屋が広すぎてやりたいこといっぱいできるわ。あー、確かに8畳と10、うん、2部屋あるって結構なことできるもんね、うん、しかも5万やから。へえ。駐車場ありで倉庫ありで7畳のここよりも安いってどういう。だってとここ田舎だからじゃん。まあまあ田舎だからね。だって周りコンビニ徒歩10分5分、だからでも徒歩5分か。でもさ、徒歩5分10分とかってさ、前のとことさ比べてどうなの。前のとこだって自転車で行かないと無理みたいなこと。徒歩でも行けたけど自転車じゃないときつかったなっていうとこだったから、まだ全然。うん、でしかも職場あれやろ、15分やろ。ああ、あれさ、地上波的にはどうなんですか、そこって。エクソテレビつかない。テレビつかない。なんか面白い番組、あの警察24時見られへんかったから、クソ。ああ、なんだっけ、あ、系列局やってないのかな。そっか、あの多分なんか電話してなんかせなあかんねんけど、めんどくさい。ああ、でも一応なんかさ、そのさ、一応なんかあるじゃん、あの NHK とか、うん、つくところはつくけど、468みたいな、多分そういうつくところつくって言ってもう2個しかつかへんからな。2個しかつかないわ、それ結構。この番組か忘れたけど、開運探偵団。へえ、なんか入ってて、なんか何だっけ。さすがに静岡のテレビ上そんな知らないからな。クソ。一部のケーブルテレビだと神奈川の曲映るっていうのだけ知ってる、うん、もううちそれね、もうね今のね部屋でもうね全然満足なのよ。いろんなところ。ただ TVK だけ映らないのがもう本当に嫌。もう映れって思う。映れ。もうこの位置だ、この場所の位置だったら映るだろっていう。なるほどね。やるよ、ほんまに。クソ。そこだけなんだよ。テレビはクソ。まあ基本、テレビつけてて見てないようなもんやからええけどさ、印籠が見られへんのきついんやけど。あー。それで昨日じゃねえや。ん？おとといか。ハウルやったんやろ。ハウル見られへんか。ハウル見られないって結構な。
あでもそうか、チャンネルが映らないだけで実際に映らないかどうかはまた話が別なのか。うん、多分なんかしたら、多分電話したら多分映るんやろうけど、うん、めんどくさいやー、ほんとね、そんな感じでございます。全然関係ない話全然関係ない話だった。なんでこの話になったんだろう。映画の話してたから。映画の話して、心理テストして、なんで心理テストからそうになったんだろう。さあ、愛情、愛情か、なんで。そうねじれかな、会社がクソっていう話になって。あ、そうかそうかそうか、会社がクソってなってか、なってなって、なって、なるほどね、そうかそうか、確かに。じゃあね、そんな感じで新テストここまでということで、うん、ちょっとね、またさ、うん、ちょっとこれなんだっけ、あの本日も喫茶店がオープンするらしいんですけど、うん、ちょっとね、今ちょっと電話かかってきちゃってさ、ちょっと私行けないんだよね、うん、ちょっとまた、うん、行けないから、ちょっとしのちゃんにちょっと任せるところなんだけど、オッケー、うん、ちょっとまたちょっとお願いできるかな、ちょっと電話してくるからね、ちょっと、じゃあちょっとうんうん、アメ姉に、まあ姉さんに任せますんで、ちょっと、うんうん、ちょっとじゃあお願いします。Okay. 家館喫茶アメネ。あら、いらっしゃい。こんばんは。2回目の登場ね。2回目、イエーイ。うん、今度こそなんかずうずうしい質問じゃない質問を頼みたいところであるけど、うん、ほんとね、うん、そこはちょっと頼みたいところであるけど、うん、まあ別にずうずうしい質問入れてきてもいいわよ。それがあなたのアイデンティティなんだから入れていいわよ。質問か。質問ね、ちょっとまだちょっとね、まあドリンクがね、ちょっとあるから、うん、うん、ちょっとね、今日はね、ちょっとね、ちょっと量、ちょっとね、どうしてもね、ちょっと少なくて申し訳ないんだけど、うん、ね、4つ選択肢があるわ、うん、今日は。ああ、ハイボール、ウイスキー、ウォッカ、ウーロン茶、どれがいい？ほろ酔いとかない？ほろ酔いはね、ちょっとね、今日置いてないのよ。今日ね、この4つだけなのよ。ハイボール、ウイスキー、ウォッカ、ウーロン茶。あなたな、カルアミルク以外のお酒飲めんのよね。あなたな、そう選ぶと思ってたわ。そう、言えるわね。お願い。あ、ちなみにうん、サンドディのウーロン茶と、スーパーで買ってきたウーロン茶、どっちがいい？うん、スーパーでいいよ。あ、スーパーでいい。50何円のやつね。うん、やっさ。仕入れで大丈夫。あ、じゃあどうする、うん、五角柱だっけな、なんか そういった感じのやつの放り入れる、入れといて、特徴的な形なんだけどね、うん、溶けちゃったらね、溶けるから形別に四角でいいんじゃないかと思うんだけど、うん、五角形とか立体のね、五角形のね、なんかそういう特別な形なの。はい、どうぞ。ありがとう。徐々に溶けていくからね、見ないと思うんですよね、うん、五角形のな、底面が五角形でこう立体になってるやつっぽいんだけど、うん、そんな感じね、うん、じゃあそんな感じでね、ちょっと飲んでる間に申し訳ないんだけど、ちょっとね、質問をいただきながらね、ちょっと飲んでいこうなって、うんうん、あ、ちなみにね、このラジオここまで見てくれて聞いてくれてる方もしかしたらね、いないかもしれないけど、私に関する質問も受付中だからね。ちなみにね、私が今ね、ちょっとヒヤヒヤしていることがあって、このラジオの時にはいいのか分かんないけど、私なんか、うん、相手方のラジオの生配信のところでね、視点を出すことになってしまって、はいはい、まさかの生配信で、ね、私はこの声をやらなきゃいけない、ね、私が行かなきゃいけない地獄のね、ステージが始まってしまうわけだったけど、なるほどね、それがきっとどっかで、ね、あると思うんですけど、じゃあね、うん、じゃあそんな感じでね、じゃあそんな感じでね、今日も、うん、
しのちゃんからメッセージをいただいたから、じゃあそうそう読んでいこうかなと思うわね。相変わらずのねずぶとさよね。じゃあいくわね。うん、じゃあ一つちょっと答えていくわね。うん、喫茶店以外に何の仕事をしてるのですって。はい、そうね、まあ私はね、まあ基本的にはね、まあちょっと今ね、この時間帯、まあ収録的には夜9時台のね放送だから9時のところでやってるんだけど、実際にはこの時間はね、この後は水商売のね営業の方 のそっちの方の仕事をやることになってるわ。うん、喫茶店以外には水商売って、何、水商売って何かよくわかんない。まあ、まあ、要はなんかスナックバーみたいな感じの、あそういうような、まあ喫茶、あくまでここはね通信喫茶だから、なるほどね。そうそうそう、だから喫茶店以外にはそういった水商売の仕事をしてずっと、うんうん、なるほど。まあ国語の先生はね諦めたからね。じゃああとは2つ目、恋人はいるかですって。うん、そうね、まあね、かれこれうん十何十年前には、恋人はいたかな。あら、今はフリート。今はね、いないわね。あら、いつ別れたの。でもね、結構前よ、10年前だったかな。10年も前なんだ、すごい。10年前だったかな。アメゲーモテそう。そんなことないよ、だって卵焼きだって作れないんだもん。それが可愛いんだよ。いやいやいや、ひどい仕上がりだったから、うん、大丈夫大丈夫。まあ、ちなみにね、卵焼きをね、卵焼きのね、切るときに血が出なければ大丈夫。うちは切るときに血が出て、血ついてまずくなっちゃったから。あ、しかも焦げてるし、中身。それは確かに主婦失格って感じの、目に見えてる感じがするわね。焦げてたし、なんなら塩と砂糖を間違えたし、だってね、だしと醤油も間違えたし、失敗しちゃっただけだったらね、まあ単純にね、別に「ああ失敗しちゃった」だったらまだいいけど、それだったら多分衛生的にアウトだもんね。衛生的な面でアウトは確かにそれはいけない。ああってなったからね。ああ確かにそれは厳しい。まあ、ちなみにね、実はね、私生まれはね富山なのよ。で富山ってね、かまぼこのデザインが違ったりするんだよね。で、その彼は関東だったんだけど、かまぼこの味が違うことによって別れたわ。マジで、かまぼこのね、デザインが違うことに対してやっぱり意思が合わなかったみたいな。あららら、食べたみたいな。なるほど。その頃はね、その頃の人っていうのね、10年前かまぼこには味なんかあるんや。かまぼこのね、巻き方というか色が違っただけで、そう考えるとやっぱ合わなかったのかなって感じする、ね。合わねえわ。ではさらにもう一個、これで出しておかしらね。うん、弟の雨宿りとの年齢差はですって。うん、そうね、私とね年齢差はだいぶ離れてるわね。あら、でも言うて、15歳差かな。おお、だからまあ年的に言うとだいぶ映えそうな感じするけどね、まあそこら辺は計算で何とかしていただきたい、ね。母さん頑張ったね。そうね、確かにね、うちの弟でも12個やのに。確かにそれはあるかもしれないね。なるほど、年齢差はそれぐらいよ。うんうんうん、なるほど。まあそんな感じかしらね、今日のところは。うんうんうん、申し訳ないけど、あんまり年齢差の質問に対してあんま面白みなかったから、ちょっとあんまりそういうの広げないようにしとくわ。アミちゃんがちっちゃい頃どんなやったとかないの。
あーそうね、よくね、うん、私の中で言われてる一言としては、すごいちっちゃい時と言ってもね、まあ小学1年とかそこになったような気がするけど、ホタテの紐あるじゃない。はい、あるある。あのことをずっと貝柱って言ってたわ。ホタテの紐を貝柱って言ってた。あらあら。それによって相当クラスの子にバカにされたみたいね。うん、そういったストーリーはあるわ。かわいいの。まあ、あとはね、すごい小さい時に、うんうん、お寿司屋さんのとこで500円玉を飲み込みそうになったとかね、そういったエピソードはあるわね。やば、うん、本当にね、うん、そういった話はあるわ、うん、あらららら、まあ、話してよかったのかちょっと分かんないけど、うん、ね、エピソードで話しておこう。じゃあそんな感じで歌詞がね、今日はちょっとこの辺りにしましょうかね。えい。じゃあちなみに、はい、まあ、ちなみにね、今日はちょっと申し訳ないんだけどね、ちょっとの意外にね、五角形の氷の値段が結構高いから、あ、うん、120円かね。120円、それでも、うん、ちょっとね、あれって結構値段するのよ。あらららら、オッケーオッケー、なぜ五角形してるのか不明なんだけど、うん、五角形にするからお金かかるんだよ、うん、四角形をね調達すればいいんだけどね、やっぱそこはやっぱりちょっと通信切ったからちょっと面白いことしたいなと思って、ね、うんうんうん、なるほどね。はい、120円です。ありがとう。じゃあちょっと領収書をね、うん、じゃあちょっと私からちょっと願い事ちょっと裏に書いとくわ。お、やった。今日は、うん、ちょっと漢字二字で表しとくわね。願い事をね、うん、よいしょっと、これで書けたわ。はい、じゃあ渡しとくわね。はい、じゃあ言葉ゆっくり言うわね。はい、転職どうぞ。ありがとう。じゃあまたいつか、いつかじゃないな、また今度、うん、また今度来てね、バイバイ、今度行く、バイバイ、またね、またね。お、戻ってきた。ただいま。ほんとね、なんかちょっとね、声でかいが聞こえたんだけどさ、だいぶプライベートの話したよね。したね。ほんと許せないわ、ほんと。本当にね、うん、あれはね、うん、基本的にイヤカンラジオってやっぱノンフィクションだから、うんうん、全部本当なんだよね、あれね。やばいよ。全部事実。もう貝柱だと？あれ全部事実。紐のこと貝柱って言ってたら事実。500円玉飲み込みそうになったの。はい、事実。大丈夫だよ、うちなんかスーパーボール飲み込みそうになった。いろいろ恥ずかしいエピソードはもうね、ちっちゃい時にもあるし、最近もあるからもう何とも言えない。あら、あ、本当に。そんな感じで、じゃあちょっとね、今回もちょっと終わりにしようかなと思うんですけど、うん、言うてね、この時になってちょっとどうなんだろうな、まだ配信してないのかちょっとわからないんですけど、うんうんうん、配信されてるかな、配信されてるかな、さすがに配信されてるな、多分。私がね、私が、ね、うん、アメレーがね、喫茶店に支店を営業するという生配信を多分した後だと思うんで、このラジオ。うん、はいはい。本当にね。きっと多分どっかで生配信やってたと思うんで、うん、ぜひですね、ご覧いただければ、うんうん、まあね、今ここで言っても無駄なんですけどね。映像として残らない。うん、確かに。まあ、もしかしたらその1ヶ月間のアメネーの総集編みたいな感じはもしかしたら編集してつなげたりとかするかもしれないので、うんうん、そう、もしかしたらその時になったら生放送のやつが見れるかもしれない。うんうん、運勢が良ければ。なるほどね。なのでね、期待してもらえればと思います。うんうん、まあね、
またちょっとこのね問題がちょっと落ち着いてきたら、うん、またちょっとねなんかオフ会とかしたいね。したいね。うん、なんかあのこっち行けたらね。うん、行けたらね。私はもういつでも大関係のあれなんだけどね、まだちょっと世の中がね、うんうん、世の中が許してくれないからそうそうそう、なかなかね、そう大変なところなんですけど、そうなんだね、これが、うん、まあ、そんな感じでございまして、まあ夜もね遅くなってきたんで、そうそうちょっと終わりにしようかなと思います。うん、次回通話できるのはいつになるのか、果たして確かに普通に前回今回までで1ヶ月空いてるからな確かに不安なところではあるけど、うん、そうそうそう、まあね、あの今年も家館ラジオは頑張っていきたいと思いますので、うん、一応ね毎月ね投稿をいろいろしてって、その何ていうの、その、うん、なんか適度に何個か何個か投稿してて、うん、25話ぐらいまでは上がるので、うんうん、1年に、うんうん、1月に2回ぐらいだけでも25回ぐらい行くので、うん、頑張っていきましょう。はい、頑張る。逆に言うとあと14回ぐらいしかないんだと思ってるけど、1年間でこれ11話だから11話で最終25でしょこれ12月までうんうん、すっくね確かに少ない。まあね、そこら辺を増やしたり長くするかもしれないですけど、まあそこら辺はねおいおい待ったということで、うん、そう、ゆうでん、そういえば言い忘れてたけど、これあの、うん、前回のね、はい、前回から多分、うん、イラストがね載ってると思うんで、私もねあの今送った通り作ってもらいましたよ、あのイラストを、うん、もう極限に可愛いイラスト、めっちゃ可愛かった。うち見つけた時マジでこれ来たなと思ってだって初めてだったよ、なんかそのさ、まあ、うん、サムネだったら普通にさボンボンボンって貼ったりとかさ、まあ、キャラクター貼ってとか、まあ、もちろん凝っては作るよ、その内容だって、うん、まあ、ロゴだったりとかそういったの凝って作ったりするけど、うん、初めてだったキャラクターに惚れたの。あの本当にあのそのコラボの回で初めて使ってんだけど、うん、あれでね、うん、作ってバンってやってね、あの、うんうん、あのパソコンで開くからカチカチってやって開いたらさ、おーってきたもん。ね、斜めチックにこうふんってなってる、うんうん、可愛らしい感じの。できっとね多分あのそういった感じの出来で多分仕上がってると思うんで。うん、やって。まあね。それに対してあのいくらかけたかは言わないでください。聞かないでください。言わないよ。まあ、言うて、うん、言うてそこまですごい値段はかけてないですけど、そんなね、あのね、あの一部の、ね、イラストにはイラストレーターさんとか、うんうん、そういったね本格的なやつだとね万単位とかでかけたりする人もいらっしゃいますけど、うん、そんなね家彼女にはお金かけないんで本的にねかけないんで、そこまでね、うんうん、でも申し訳ないですけど、うん、過去のイラストよりかは値段上がってます。あら、マジか。去年前回よりかは上がってます。そうですよ、なんでねちょっとよろしくということで、うん、はい、てよでございます。ということでね、あの次回いつになるのか分かりませんが、うん、また次回もご覧いただければと思います。まあ言うてね、あの、うん、次回言うて5月14とか21とか、うん、まあそこら辺に上がる予定なんで、そんなに開かないっていう私たちの会話、うんうん、なるほど、はい、ということでお願いいたします。そう、はい、よ、言うてね、あのゲストスペシャルをだいぶ増やしているので、あの、うん、これから私はあのゲストにオファーをかけたいと思いますいってらっしゃいということで今回ここまでしていきたいと思いますはい、皆さんありがとうございました。ございました。またバイバイ。バイバイ。